線画も塗りもこのブラシ1本でできちゃう魔王色鉛筆が無料でダウンロードできる。この動画を最後まで見れば誰でも簡単に使いこなすことができるアナログタッチの素敵なブラシをうぬも使ってみないかの。我は最果ての魔王ディープブリザードである。みなこんにちブリザードであるぞ。今回は我が制作した新たなクリップスタジオペイント用のブラシの配布、そしてそのブラシの特徴や使い方などを解説していこうと思うのであるぞ。今回新たに制作したブラシの名前は魔王色鉛筆なのである。その名の通り線画にも着色にも使うことができる万能のアナログタッチ味のあるブラシなのであるぞ。今回はこの魔王色鉛筆の魅力を皆にお伝えできればなと思っておるので、よければ最後まで見ていただけると嬉しいのであるぞ。またこのチャンネルでは魔王の自作素材やおすすめ素材の動画などを多数投稿しておるので、よければチャンネル登録高評価をしていただけると嬉しいのであるぞ。そしてクリップスタジオペイントの使い方を事細かに紹介しておるディープブリザードの超入門講座、初めてのクリップスタジオペイントプロ編も絶賛発売中なのであるぞ。では早速今回我が作成した新たな鉛筆魔王色鉛筆を紹介していこうと思うのである。その前に以前作成した魔王鉛筆との違いも紹介していこうと思うのであるぞ。まずは魔王鉛筆。こんな感じの質感であるが、近づくとこんな感じに紙の質感のあるザラザラとしたタッチの鉛筆になっておるのである。ただ引いてみるとそこまでザラザラした印象は強くなく、様々な場面で使うことができる線画用のブラシとして我も長年使っておるのである。そして今回の魔王色鉛筆、こちらを使ってみようと思うのである。割と滑らかな質感に見えると思うのであるが、近づくとほんのりとテクスチャーが入っているのがわかるであろうか。ただこれ引くとそこまでしっかりと見えるものではなく、ほんのりとアナログのテクスチャーが入っているという感じなのである。線画自体の滑らかさで言えば魔王鉛筆よりもより滑らかな質感になったと言えるであろう。魔王鉛筆であった線画としての使いやすさはそのままに、今回は色を塗る際にも使えるブラシとして作ってみたのである。色を塗ってみるとこんな感じで、非常に滑らかでボケみのあるタッチができるのであるが、色鉛筆のちょっと油っぽいタッチ、ちょっと色を引っ張る感じっていうのも再現しておるので、こうやって色の境目で色を塗るとベースのオレンジよりも濃いオレンジ色で色が引っ張られているのがわかるであろうか。こんな風にほんのり先に塗った色を引っ張る仕様になっておるのである。それでいて鉛筆で塗り重ねたようなちょっととろみのあるタッチで色を混ぜることができるので、グラデーション作ってもあえて綺麗にとろけすぎず、アナログ感を生かした塗りをデジタル上で簡単に行うことができるのである。で、見ての通り色がつくとほとんどテクスチャー感は感じられず、ただ色を混ぜた時の柔らかいアナログっぽさっていうのはこのテクスチャーがほんのりと入っているから発生できるようになっておるのであるぞ。こんな感じでタッチを残しながらとろけるような色味を塗ることができるというのもこの魔王色鉛筆の大きな特徴と言えるであろう。では次のコーナーで実際にこちらを使ったイラストの塗り方を解説していこうと思うのであるぞ。では次にキャラクターの色塗りを魔王色鉛筆を使って行っていこうと思うのであるぞ。画面上にある通り一つのレイヤーに基礎色としてキャラクターのベースカラーを塗っておる状態である。白い部分もこんな風に
塗りつぶしておるのであるぞ。この状態で新規レイヤーを追加して、下のレイヤーにクリッピングを行う。そしてレイヤーの合成モードを定山に変更して、これでキャラクターの影を魔王色鉛筆で少し大きめのブラシサイズで塗っていこう。あえて鉛筆っぽいタッチになるようにタッチをつけながら塗っていくと、色鉛筆で塗っているような質感にすることができるのであるぞ。あまり大きすぎるブラシで塗ると色鉛筆感がなくなるので、むしろ色鉛筆感を減らしたいという方であれば、大きなブラシサイズで塗っても良いと思うのであるぞ。割と筆圧を入れると大きくグッと陰影を塗ってくれるので、ゴリゴリと大胆に塗っていこう。多少はみ出しても気にしなくて良いであるし、はみ出しや形を整えたいときは透明色を選んで削ると形を整えることができるのである。この調子で他のパーツも塗っていこう。色を塗るときは面の向きに沿って面の立体感を描くようにタッチを入れていくと、自然でかつ立体的な絵にすることができると思うであるぞ。あまり面を無視してぐちゃぐちゃぐちゃって塗ってると、そのタッチがあまり綺麗に見えないので、面に沿った流れを意識して入れていこう。色をこれから塗り重ねていく時にも効果は出てくるので、ぜひぜひ試してみてほしいのであるぞ。これでまずキャラクターの大まかな陰影をつけることができたのである。レイヤーの合成モードは通常のままにしておくのであるぞ。ここからは新規レイヤーを上に重ねて、より細かなタッチを加えることができるのであるぞ。これで上から色を重ねれば不透明の色で重ねることができるので、例えばこういう髪の毛なんかにも影になった色とベースの色の中間を拾ってグラデーションになるように塗り重ねていくと、下の鉛筆もタッチも残って、より色鉛筆で色を塗り重ねたような絵を描くことができるようになるのであるぞ。で、多少はみ出したりしてしまった部分もレイヤーが通常なので、上から色を塗り重ねて修正すれば良いので、とても簡単なのである。こんな感じで一気に色鉛筆のタッチが追加されたのがわかるであろうか。で、この調子で各パーツを塗り込んでいこう。これで基本的な陰影の書き込みが完了したのである。比較するとこんな感じでぐっとマットなタッチで書き込んで、厚塗りのような塗り込んだ質感が追加されたのが分かったであろうか。それでいてこんな風に筆のタッチがほんのりと残っているので、色鉛筆を塗り重ねたような質感も出せておるのである。では続けてハイライトを追加して塗っていこうと思うのである。新規レイヤーを追加し、クリッピングマスクを適用したら、キャラクターの明るい部分にこれまでと同じように魔王色鉛筆で色を塗っていくのであるぞ。この時もハッチングを活かして色鉛筆のストロークで塗っているように塗ると、よりアナログ味のある質感を追加することができるのであるぞ。
で、この時、影の時と同じように1色だけで塗るのではなく、色をスポイトしたり、新しく追加したりなどして、2色3色と上から重ねていくと、よりアナログ味のある、そして深みのある絵を描くことができるようになるのであるぞ。これで髪の毛部分にこんな風にハイライトを追加できたのである。同じように他のパーツにもハイライトを塗っていこう。ハイライトを入れたら、細かなパーツを書き込んだり、肌のチークなどの色味を調整をしたら完成である。というわけで完成したイラストがこちらである。全体を見ると厚塗りのようなこってりとした質感もあり、それでいて色鉛筆特有のマットな塗り重ねた感じも再現できておるのがわかるであろうか。今回この講座で描いたイラストの線画データの無料ダウンロード、そして完成したイラストデータのダウンロード販売も同時に開始をしておるので、興味のある方は動画概要欄のブースのリンクにアクセスしてほしいのであるぞ。というわけで魔王が新たに作成した魔王色鉛筆、たくさんの方に使っていただき、そしてお絵かきが楽しいと思ってもらえたら嬉しいのであるぞ。ではではなのである。動画のご視聴誠にありがとうなのであった。よければチャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいのであるぞ。